無限に広がる舞台、無傷の美しい森へそっと近づいてみてください。人類の無数の歴史が対照をなすち、エストレマドゥーラは自然と鮮やかな色を持つ泉です。同時に静かでメロディックで、お祭り気分でモダンで麗しい。渡り鳥の道筋をたどってくればこの地に着きます。着いた時には、なぜ毎年無数の渡り鳥がヨーロッパの南のこの地方、鳥の天国へ戻ってくるのかを理解するでしょう。そしてその時、あなたは人々の心の中に永遠に住み着くのです。あなたは気づかず、木とコルク菓子の精に魔法をかけられて、天に向かってそびえる村や町の香りに包まれているでしょう。桜の花は雪のごとく、そして北の山に続く肥沃な畑に叫び声、豊かで神秘的、気さくで気高い大地。その調和の謎を解いてみてください。来てみたら、エストレマドゥーラの人の目に真実の伝説を見つけるでしょう。牧場の絨毯の上を歩きましょう。ゆっくり地平線の彼方の道を。日暮れには足を休めて、村人の歴史や文化、芸術論に耳を傾けましょう。町では長い歴史を刻んだ石が静かにあなたに語りかけます。野原では風や鳥や森の言葉が聞こえてきます。時の流れが刻む文字を見て学び、自分自身を敬うごとく周囲を敬うことを覚えます。川や湖を渡ると、ヨーロッパでも比類のない海岸地帯、内陸部に入ります。そこはブドウ畑や麦畑に太陽が輝き、光が降り注ぎ、空と海が一体となって無限に広がっています。カラフルな自然のカテドラル、ジャングルと湿地帯が重なる風景、道を曲がれば山や谷が魅惑的に目に迫ります。この気高い土地では野心家が冒険に出会い、落ち着きを取り戻し、違う観点で一生を見つめ、果てしない野原の純粋な空気を吸い込みます。古代の砂利道や家畜の道が世界に橋を架けるために最新の道路網に変わり、宇宙で一番よく保護された田園風景とマッチしています。伝統と未来の混在、自然保護と持続可能な開発、
温泉や民宿、ホテルでゆっくり休憩してください。想像の世界の隠れた片隅で、同時に静寂と都会の文化の騒音に浸ってください。月明かりの古代の野外劇場は神秘的な夜。ヤングで活発、活動的なこの地方を楽しめば、木と花の香りがあなたを美しくさせます。でも街は現代的、人々の熱い情けが旅人を楽しい祭りやごちそうであなたを歓迎します。エストレマドゥーラ、未知だけど親しみ深い。ケルト人が住んでいた聖なる森はほとんど未踏のまま。野生的な地方。中世の心が息づいています。野外の遺跡にはイスラム教徒、ローマ帝国の人の遺骸が重なり合っています。野外美術館は文化のるつぼをさらけ出した世界遺産です。銀の道をたどる地方。静寂が支配し、北から南へ迷ったり出会ったりしながら、この地方を歩き回ると五感の天国に浸れます。エストレマドゥーラへ来てみてください。旅人がくつろぎ、人類の歴史が繁栄するところへ。風に任せてこの地に来れば、あなたは気づかないうちにこの珍しい世界の片隅に恋をしているでしょう。触って、目で見て、試して、匂って、聞いてください。エストレマドゥーラを楽しんでください。五感とともに。